ようこそジエンヒルズへ。このチャンネルは大学生である私ジエンがいずれ人は死ぬのでどうせなら楽しもうと完全に自己満足のミュージックビデオを作ったり旅行をしたり喫茶店を巡ったりするチャンネルです。変なこともたくさんしました。人前でギャグやフリップネタをしたりとんでもない距離を歩いたり24時間素振りや壁当てをしたこともあります。特にご好評いただいているのは元ミスド店員の私による新商品のレビューや大食いのシリーズで、ぜひチャンネル登録をしてご覧いただきたいと思います。よろしくお願いします。こんばんは。今日はこれから夜行バスで大阪から東京に行き、乃木坂46山下美月卒業コンサートを見て夜行バスで帰ってこようと思います。というわけで大阪梅田の成城石井で水を購入いたしまして、夜行バスに乗り込んでいきたいというふうに思いますが、僕自身夜行バスに乗るのは人生で2回目でして、この大阪梅田のプラザモータープールというところから出るのは初めてです。この前乗った時は長野に行ったんですけど、その時は難波からだったので、梅田のこのプラザモータープールすごいですね。夜行バスこんなにひしめいてるんですね。ということで、いろんな夜行バスがありましたけども、僕が乗るバスね、三栄交通だったかな、梅田に23時発ですね。そしてバスタ新宿に6時50分ぐらいにね、着予定でしたけれども、梅田から新宿に繋いでくれる夜行バスです。5500円ほどだったかなというふうに思いますけれども、予約いたしまして、いざ乗車ということで、一番乗りだったということで、 USB のねポートなんかもあって、充電は、ね、問題なくできました。はい。そして席はですね、4列シートですね、2列2列あって、彼女といたので、隣に彼女がいたので、ね、まあ安心だったんですけど、これちょっと一人で行ってたら狭いなというふうに思いました。隣が知ってる人だからまだいいけどね、これ知らない人と相席でね、この4ちょっと狭いの伝わりますでしょうか。そこが足もなかなか伸ばしにくくてね、横も狭くて、ちょっと快適かどうかで言ったらね、あんまり快適じゃなかったですけどね、まあ夜にね運行してくれる、普段寝ながらね、その目的地に行ってくれるっていう面ではね、夜行バス非常にまあ効率のいい乗り物だなというふうに思います。安いですしね、と思いますけど、やはり疲れとか、まあ、その辺、景色も見れないですし、まあ、乗り物としてのクオリティっていう面ではね、なかなかちょっと質はね、なんかいいものに巡り合えないというのは現状ですね。やっぱ快適な移動をするんだったら、ちょっと値段も上がりますから、夜行バスで。そうしたら値段が上がったならね、夜行バス以外の選択肢もね、ちょっと見据えた方がいいんじゃないかと。そして、現在の時刻3時20分で、午前3時20分ですが、現在地 Google マップちょっと開いてみましたが、静岡県に入ってましたね。そろそろなんかバス休憩ね、休憩があるみたいなんで、ちょっとまあ気分転換がてらね、バスを降りてみることにしました。こんな感じの夜行バスだったんですけれども、ネオパサ静岡、ちょっとね読み方わかんないですが、その静岡のね、パーキングエリアといいますか、サービスエリアで、休憩ということで静岡に降り立ってみました。僕自身この静岡で降り立つのは2回目かな。久しぶりの静岡でしたけど、トイレとかも済まして、もう一度ね眠りにつこうというふうに思いますが、まあすごくなんかそのうとうと一生続けてるというかね、そのぐっすり寝れるってことはないですけど、まあ音楽を流しながらですね、なんかひたすらうとうとしてるっていう、そういう風な感じでしたので、まあ本当に仮眠ですね。本当に睡眠というか仮眠程度にね、やっぱ捉えておかないと無理です。はい。そして、カーテンが明るくなってね、外もちょっと明るくなってきたのかなという感じですが、まあ、そろそろ目的地のね新宿に着くというところでございます。もうなんか到着ね、今から旅行が始まるというのにね、すごく疲れ果てていたというふうなことを覚えています。もうなんか体バキバキでしたね。腰とか背中とかも痛かったですけれども、朝の新宿に到着いたしました。本当に 2,3 週間前はね、こののぞみでね、新幹線でこの新宿来ましたけどね、東京来ましたけれども、もうそれとはまた打って変わった体調のこの体の痛さと、そして眠たさねありましたけれども、まあ朝に到着いたしましたので、24時間営業の喫茶店にやってまいりました。ちょっとね、到着時刻が6時50分予定してたんですけど、早くね6時半ぐらいに着いたんで、まあ空いてる喫茶店もね、ここぐらいね、新宿で24時間営業喫茶店すごいなと思って、まあ行きたいなと思ってたんでね、ここに来ました。新宿で純喫茶とか調べるとね、まあここのモーニングとかで出てくるね有名店だと思うんですが、喫煙席と禁煙席ありまして、禁煙席に座ったんですけど、この禁煙席で思いましたが、禁煙って言われても、その禁煙席に座りたい人はタバコなんて吸おうと思わないですから、禁じられても困るなというかね、どっちかと言ったらタバコは嫌いなんで禁煙席に行ってるので、禁煙席だなというふうにね、ここに思いました。で、僕は朝からクレープなんかも頼んでね、日曜日だったんでね、モーニングセットっていうのがねあるみたいで来たんですけど、モーニングがなくて、どうしようかと思ってクレープとね、彼女はなんかクリームチーズベーグルみたいなね頼んでおりました。
まあその味自体はね、まあ普通のクレープって感じでしたけど、こんなクレープをね、こんなお皿に乗せて食べるっていう、これはなかなか珍しいなと思ったんでね、注文してみましたけども、まあ糖分も摂取してね、少し回復しました。はい。で、一つの注文で3時間をね、まあいることができるということで、まあ空いてる店も少ないしね、そんな朝に到着しても、この東京新宿に着いたんも7時とかですから、まあ3時間ね、ここでゆっくりすることにしました。うん、なかなかクレープちょっとフォークで食べづらかったですけどもね、糖分を摂取した、いたしましてですね、コーヒー貴族、ジンバラかな、後にします。そして、まあ僕の旅行では毎度おなじみ無印の給水器ですけども、マイボトルね、まあ成城石で買った水のボトル開きましたので、ここでね、給水していきたいと思います。本当に外役客でしかないんですけれども、まあ活用できるサービスは活用していこうということでね、これ無料でね、水給水できるんですよ。自分のボトルがあれば。ね、はい。ということで、無印の水ね、まあ僕、無印を非常に信頼してて、ね、無印大好きなんでね、ここで、まあ水を入れてですね、次の目的地に向かおうと思いますが、こちら新宿の景色なんですけれども、なんか日曜日の朝なのにすごくね、人が少なくてですね、なんか新宿ってすごく迷路なイメージがあったんですけれども、うん、迷路で人が多いイメージだったのが、まあ割とね、すんなりと電車に乗ることができました。そして次の目的地は吉祥寺なのでね、中央線という JR 東日本と東海の線路ありますけど、それに乗ってですね、吉祥寺に来ました。吉祥寺って聞いたことあったけど、吉祥寺やと思ってたんでね、吉祥寺やったんやと思ってね。そして吉祥寺はもう東京都の区ではないですね、23区ではなくて、武蔵野市にね、当たるということで、まあ、吉祥寺についてね、プリクラなんかも撮って、彼女と来てるんでね、まあそういうこともしながら、カフェイブというね、これは彼女が予約してくれたんですが、まあ彼女は乃木坂ファンでね、まあ今冒頭でも言いましたが、今回は乃木坂のライブなので、まあちょっと乃木坂にまあ関することをしていこうということで、関することというか、はい、まあ僕ね、2、3週間前東京行ったという話もしましたけど、その時にね、乃木坂5期生のミュージカルを見ました。セーラームーンというね、舞台がありましたけれども、それのなんかお疲れ様でしたプレートみたいなのをね、どうやらちょっとやりたかったみたいなんで、これを作ってもらったみたいですね。はい。僕はもうこれ完全に付き添いで来たんですが、なんかすごく甘いね、ジュースとか、ね、なんかすごく甘いプレートとかを、まあ、いただきながらですね。はい。すごく面白い空間でしたね。なんか女性のジャニオタのね、人とかがいっぱいいて、ね、乃木坂のファンだという感じで僕たちはね、いたんですけども、珍しかったです。みんなジャニオタとか、韓国系のアイドルかな。まあ、そんな感じで推してるみたいでね。これはもう完全にその、味とかで勝負してるんじゃなくて、可愛さとかね、勝負してる、こういうプレートなんかを作ってもらって食べるというそういう時間ですね。まあそれが吉祥寺にあるということでここに来たというわけでございますが、はい、すごく味は砂糖がもうそのままって感じで、砂糖ですって感じでしたね。すごく甘かったです。はい。まあそれ別に味に期待はしてないので、まあこういう新しい僕自身ね、男だけで旅行行ったり、男一人で旅行行ってもね、こんなこと経験しないですからね、なかなか斬新ですごくいい経験だなというふうに思いましたが、なんかね、血みたいなねこれベリーなんですけど、なんかすごくグロテスクなね映像になっておりますが、うん、その後は吉祥寺古着屋さんがあるので、吉祥寺の古着屋巡りとかもしながら、まあ案の定やっぱり何も買わなかったですけれどもね、ちょっと古着屋さんを巡ってですね、吉祥寺を後にすることにします。これからね、乃木坂46のねライブが東京ドームでありますから、そっち方面にね向かって、電車乗っていきたいと思うんですけれども、高田の馬場というところでおりました。あ、今度もね乃木坂に関連することをやりたいと思いますが、喫茶ロマンっていうね、これ純喫茶がありまして、乃木坂が好きでなくてもね、僕ちょっと目をつけてそうな喫茶店だったんですが、ここはね雑誌ビスという雑誌のモデルをやっているね、乃木坂のヨダちゃんとツツヤメちゃんって僕の推しがいるんですが、これね、喫茶ロマンというところに、あった雑誌です。実際にねこのロマンで取材があって、そのロマンにその当時ね取材された時の雑誌も記事もね残ってて、そのね映像だったんですけども、一緒のメニューを頼んでね、同じくまた甘い甘いでね、ちょっとさすがに糖分過多になりかけましたけども、美味しかったです、これホットケーキはね。そんな喫茶店を後にしましたら、古着屋さんがねまた近くにあるということで、まあ向かってるんですけれども、いや古着屋さん巡りしてたら早稲田大学ね、巡り会いましてですね、早稲田の近くに古着屋さんがあったということでございます。なんか早稲田を通り抜けしながらね、いろんな古着屋さん巡りましたが、早稲田大学通ってたらやっぱ関西大学のキャンパスって綺麗なんだなと。まあ僕関大生なんですけれども、この都会にある早稲田大学、またねちょっと関大と違ったね、そういうキャンパスだなというふうに思いました。当たり前
前なんですけど、大学が違うからね。はい。そしてまあ電車で地下鉄に乗って飯田橋というところにやってまいりました。まあ東京ドームに向かって歩くわけですけれども、はい、こちらが東京ドームです。着きました。ものすごい人の数でね、ちょっとすごかったです、本当に。で、まあライブ自体はですね、めちゃくちゃ感動して良かったんですけれども、まあ、これなんとね、ライブの後、僕ね、夜行バスで行って夜行バスで帰る予定だったんですが、この夜行バスをなんと逃してしまいまして、6時開演ね、で、まあ、だいたい2時間半ぐらいね、やって、8時半ぐらいに終わったら、9時40分ぐらいの夜行バス乗れるかなと思って、9時40分で予約したんですけど、なんとライブが僕たちの思ってた1時間ぐらいね、押して3時間半ぐらいあったんで、夜行バス逃したこの顔です。はい。ライブはもちろんめっちゃ感動したんですけど、夜行バス逃したっていう顔をしています、今。はい。なので夜行バスで帰るのを諦めまして、急遽東京に宿泊することにしました。JR 阿佐ヶ谷駅にやってまいりましたが、スマイルホテルというホテルをね、彼女が予約してくれたんで、そこに宿泊することにしました。もう翌日ね、どうやって帰るかを考えようってことで、この日はもうね、疲れすぎて、思考が停止してたんでね、もうとりあえず寝なきゃね、何も始まらないですし、もう夜行便とかもほとんどなくなってたのでね、座席とかも。もう日曜日だったっていうのがあるんでしょうか、やっぱりね、くよくよしてても仕方ないんでね、もうなるようになるということで、これも経験に生かしてですね、切り替えて24時間営業の餃子酒場というところにやってまいりました。なんか隣に人力車の芸人さんなんかもいたんですけれども、なんかすごくね、東京の居酒屋やなという感じがしましたが、朝も24時間営業の喫茶店で食べてね、夜も24時間営業の居酒屋で閉めるということですが、担々麺とかチャーハンとか餃子とか食べたんですけど、美味しかったですね。もう美味しかったとかも入ってこないぐらいね、夜行バス逃したっていう、そのインパクトが、まあ、ちょっと大きすぎるんですけれども、こう夜行バス逃してね、どうやって明日帰るのかっていうことをね、またちょっと明日の動画に分けてですね、お送りしたいと思いますので、僕普段からちょっと交通好きだというふうに言ってますけど、ね、その知識を活かしてどう帰るのかっていうね、見てもらいたいと思いますが、これがスマイルホテルの部屋です。いや、3000、1人3000ちょっとでね、泊められるということで、全然満喫よりもね、快適に過ごすことができましたが、いよいよ朝を迎えました。さあ、どんな風に帰るのか、お楽しみにしていただければと思います。ご視聴ありがとうございました。炎上という小さな戦争が、人間という大きな命を、マカダミアナッツ君がくれた、でも僕はそのまま捨てた。